本日は J1 の試合をお楽しみください。実況は西岡明彦、解説は福西崇史さんです。はい、よろしくお願いします。今日はヴィッセル神戸がサガン鳥栖と対戦します。アンドレス・イニエスタに注目が集まりますね。イニエスタにはどんなプレーを期待されますか、福西さん。世界最高レベルのテクニックがありますから、それを前線で発揮してほしいですね。この試合の先発メンバーはご覧の通りです。攻撃的な4-5-1ですね。ワントップの選手の動きがポイントになります。こちらが今日のスターティングラインナップです。今日はノーマルな 4-4-2 のフォーメーションです。2トップの選手が攻撃を引っ張ります。ここ私立吹田サッカースタジアムは大阪府吹田市の万博記念公園に建てられたスタジアムで、ヨーロッパのスタジアムを参考にして設計されています。ピッチとの距離が近く、臨場感あふれるスタジアムですね。今試合開始のホイッスルが吹かれました。危険な位置です。緊張感が増してきます。ヘッドを使ったパス、イニエスタがゴールに向かう。ニュートン、キーパーが軽々とさばきました。さあ、スタジアムのテンションが上がります。シュート、このシュートは全く枠へ飛びません。コーナーを狙ったんでしょうが、完全にずれてしまいましたね。ボールを運び、ゴールに襲いかかります。フェルナンド・トーレス、スルーパスが長いか。高橋由樹、ここはシュートチャンス。キャッチはできません。ボールがこぼれています。鳥栖がコーナーキックを獲得。先ほどのシーンです。これはビッグセーブでしたね。これはフェルナンド・トーレス、試合展開に注目しましょう。ヘッドから得点が生まれました。ねえ、パワーがある選手ですね。コースも最高でした。この角度からも見ましょう。いい形でゴール前まで持ってきました。イニエスタ、ニュートン、ゴールに向かっています。タックルでボールがこぼれました。ここで打つ、素晴らしいセービング。ここはヴィッセルのコーナーキックです。
ニュートン、サイドチェンジです。イニエスタどう出るのでしょうか。打った。このシュートは大きく枠の外。丁寧に狙ったようですが、逆に力が入ったかもしれませんね。マイナスのクロスを入れた。打ってきた。同点のチャンスでしたが惜しくも入りません。狙いは良かったと思います。追いつくためにはこういうプレーを続けるべきですね。ここにはイニエスタがいました。パスが通ります。この人を自由にさせてしまっているのが今日の試合のポイントとも言えるでしょう。キム・ミンヒョク、ボールが足につきません。どうなる。ここはシュートは枠に飛びません。うまくコースを切っていましたね。ディフェンダーが見事でした。ニュートン、藤田直之、イニエスタ、チャンスです。イニエスタ、クロスバーだ。スローインからゲームは再開です。フェルナンド・トーレス、いい形でゴール前まで持ってきました。ここはドリブルで前に、フェルナンド・トーレス、ゴールです。これで2点リードするゴールが決まりました。かなりきつい状況になりましたが、まだ追いつくのは不可能じゃありませんよ。これで今日2ゴール。最初のゴールが自信になったのでしょうか。動きがいいですね。別のアングルからご覧ください。しっかりキープしています。荒川力、シュートだ。このボールはキーパーへ。危険な位置です。緊張感が増してきます。中にはトーレス、これはキム・スンギュが処理。高橋よしき、ボールを運びゴールに襲いかかります。小野裕二、これは入りません。プレッシャーが厳しかったですね。余裕がない状況でしたからしょうがないと思います。田中純也にいいパスが通った。さあスタジアムのテンションが上がります。橋本を当たる、藤田直之、これはなんというゴールでしょうか。本当に驚きました。めったにないゴールですよ。何度もこのゴールのハイライトを見そうですね。素晴らしいゴールでした。一時は点差が開いていた試合でしたが、今のゴールでその差はわずかに1点になりました。気が緩みがちなので大量リードがかえって危険になることがあります。流れは完全に追う側のものですから、集中しないとこのまま飲まれてしまうかもしれません。福田明人、ボールを運びゴールに襲いかかります。シュート、キーパーのスーパーセーブ。この状態で流れを引き寄せることができるでしょうか。
中に入れた。中央へのボールはクリアされました。決めに来た。キーパーはキャッチします。いました、フェルナンド・トーレスです。さあスタジアムのテンションが上がります。狙っていった。絶好のチャンスを外してしまいました。これは悔しそう。これはやっちゃったという仕草も出ちゃいますよね。フェルナンド・トーレス持ち込んできた。走り込んだ味方にスルーパス。このシュートを弾いた。選手の交代です。得点を取りに来たということでしょうか。味方の位置を確認する。ニュートン、田中純也、打った。危険な位置です。緊張感が増してきます。フェルナンド・トーレス、いいボールが出ました。入りました。試合はまだ中盤ですが、さらに点差が開いてしまいました。これで2点差です。この点差を埋めるのは簡単ではないですよ。ゴールです。チャンスを多く作っている印象です。いい流れを作っていますね。このまま追加点が欲しいところです。高橋由樹、フェルナンド・トーレス、ここで絡みます。いい形でゴール前まで持ってきました。これは来た。これは入りません。プレッシャーが厳しかったですね。余裕がない状況でしたから、しょうがないと思います。藤田直之、危険な位置です。緊張感が増してきます。ボールを取られません。強いですね。振り抜いた。鋭い読みでカット。ここで田中純也が下がります。藤田直之、入るか。ゴールとはなりませんでした。惜しいシュートでしたね。ここで1点を返せると大きかったんですが。小野裕二、ここはボールをキープ。ディフェンスをものともしません。シュートを狙う。このシュートは惜しくも入りません。コントロールされた素晴らしいシュートでしたが、あと一歩でしたね。ボールへの寄せが非常に速い。ディフェンスに奪われません。しっかりキープ。どうなる。シュートには選手が詰めています。このホッスルは PK です。しっかりと PK を決めました。 PK をしっかりと沈めてきました。とても落ち着いていました。別の角度からご覧ください。ここは簡単にボールを渡してしまった。
いクロスが中に入った。いいボールでしたがここはクリア。藤田直之、ボールを失いました。ホイッスルが吹かれて試合終了となります。圧倒的な存在感を見せつけました。ゴールを決めたシーンはどちらも見事でした。プレーでチームを活気づけたことが勝利につながったと思います。この選手ですがノーゴールに終わりました。ポストに当たって跳ね返ったシュートが入っていれば気分的にも違っていたでしょうか。